先週の牝馬の G1 に続き、今週は朝日杯フューチュリティステークスです。スピード、素質、そして完成度が問われるこのレース、ここを制して来年の春の主役に名乗りを上げるのはどの馬か。さあ最後は大外枠の AP ジェットゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。各馬綺麗なスタートです。まずは先行争い、何が花に立つでしょうか。日本のゴルゴ前に行きそうです。大鳥コンサート、これに続きます。その外に AP ジェット、オリーブブルー、そのうちに続いています。内からはハチカネルーズ、アイディアトラクト、そのうちに続いています。内からはタリスタフレイム、並んで2番直回ゲイム、その外にレイシンクリフ、さらにはエリモアトラス、並んで8番ヤマリンミラクル、アサカリジェント、この馬もこのグループ。内からはツキストロング、その外からスパークタラット、赤の帽子シマサル、その後ろ。ややハイペースといったところでしょうか。これが先行勢にどう影響するか。ここで大鳥コンサート先頭に変わりました。ここで先頭が入れ替わりました。ミホノブルボン、大鳥コンサート2番手に控えました。4コーナーをカーブして、さあこれからです。ミホノブルボン先頭、2馬身から3馬身のリード、2番手はカリスタフレイム。カリスタフレイム必死に追います。この差は果たして縮まるか。やはりミホノブルボン先頭だ。2番手はカリスタフレイム。ミホノブルボン独走、ミホノブルボンぶっちぎりです。ミホノブルボン1着、2着はカリスタフレイム。これが世界を制した実力だ。ミホノブルボン先週の桜花賞に続き、今週はボバのクラシック第1弾皐月賞。最も速い馬が勝つと言われるこのレース、中山の 2000m を制するのは果たしてどの馬でしょうか。さあ最後は大外枠のヘルスビリーブ、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。各馬綺麗なスタートです。さあ花を奪うのはどの馬でしょうか。アインマリン前に行きそうです。ミホノブルボン、それに続いています。さらには成田大成、4番ベジロリング、その後ろ。大金祖の後ろからになりそうです。では前の方から先手を取ったのはアインマリン、2番ミホノブルボン、2番手を追走しています。すぐ後ろに成田大成、並んで12番ライスシャワー、青の帽子ユーキラブエイ、その後ろカリスタフレイム、そのうちに続いています。この辺りで各馬第1コーナーから第2コーナーへ向かいます。1番人気のミホノブルボン現在先頭です。もう一度先頭から、先頭はミホノブルボン、短期の逃げに持ち込めるか。さらにはアインマリン、その外に成田大成、ユーキラブエイ、そのうちに続いています。 1000m を通過しました。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。もう一度先頭から、先頭はミホノブルボン、短期の逃げに持ち込めるでしょうか。さあ先頭は依然として2番ミホノブルボン、アインマリン、ほとんど差がありません。さあミホノブルボン逃げ切れるか。後続集団も追い上げにかかります。さあ先頭はミホノブルボン、離れてアインマリン。4コーナーカーブから直線コースに向きました。ミホノブルボン先頭、後続とは3馬身以上、さらに突き放します。2番手は桜世界王、これは強い。2番手は桜世界王、ミホノブルボン独走、ミホノブルボンぶっちぎりです。ミホノブルボン1着、2着は桜世界王、これが世界の実力だ。ミホノブルボン馬主、調教師、騎手、全てのホースマンが一度は勝ちたいと夢見るこのレース、実力とそして強い運がなければこの栄冠は勝ち取れません。日本競馬の最高峰、東京優駿日本ダービー、いよいよ発走です。さあ最後は大外枠の大金祖のゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。成田大成、好スタートを切りました。ベリアヘッド、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくベリアヘッド行きました。続いて前へ行くのはピースマックス、さらにはアドマイヤラッキー、7番成田大成、その後ろ大金祖の、どうやら後方からの競馬。では前の方から成田大成先手を取りました。その外にギャラントローマ、さらにはベリアヘッド、好位置をキープしています。ミホノブルボン、緑の帽子アインマリン、その後ろ。この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。1番人気のミホノブルボン現在先団です。もう一度先頭から、先手を取ったのはギャラントローマ、大きく離れました成田大成。すぐ後ろにベリアヘッド、ミホノブルボン好位をキープ。 1000m を通過しました。これはハイペースです。
前の馬には厳しい展開です。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。もう一度先頭から、先手を取ったのはギャラントローマ、2番手に12番ミホノブルボ、成田大成すぐ後ろ、その隣にベリアヘッド、大きく離れましたアインマリン、ピンクの帽子ライスシャワー、その後ろ、その隣にビューキラブウェイ、各馬大欅を通過。さあ先頭はミホノブルボ、2番手はギャラントローマ、成田大成3番手。さあミホノブルボ、このまま逃げ切れるでしょうか。府中の直線526m、ここからが勝負。ミホノブルボン先頭、2馬身から3馬身のリード、2番手は成田大成、成田大成必死に追います。この差は果たして縮まるか。残り 200m、 ミホノブルボン先頭だ。ミホノブルボン力強い伸び足、後続はまだ後方です。2番手はアイルトンシンボリ、ミホノブルボン独走、ミホノブルボンぶっちぎりです。ミホノブルボン1着、2着はアイルトンシンボリ、ミホノブルボン2冠達成、あとは秋の菊花賞のみ、夢の三冠まであと一歩に迫りました。果たして先頭を捉えるか。先頭はミホノブルボン、ミホノブルボン先頭、引き離しにかかる。2番手はエズード、残り 200m、 ミホノブルボン先頭だ。リードは2馬身、このまま押し切れるか。ミホノブルボン2番手はエズード、完璧です。圧倒的な強さを見せました。ミホノブルボン1着、2着はエズード、世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。ミホノブルボンまさしく日本が世界に誇れる馬です。クラシックの最後を飾るのは菊花賞。舞台は淀の芝 3000m、 三冠の中でも最も強い馬が勝つと言われています。このレースを制し世代最強の座につくのは果たしてどの馬か。さあ最後は大外枠の成田大成、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。ライスシャワー、好スタートを切りました。リッジラガー、この馬も好スタートを切りました。メジロヒット、この辺りも前へ行きます。メジロヒット競りかけていきました。その外にリッジラガー、アインマリン、そのうちに続いています。好位置をキープしています。ミホノブルボン、その隣にビューキラブウェイ、すぐ後ろにベリアヘッド、白の帽子アイルトンシンボリ、その後ろ、その後ろからは石庭竜王、並んで9番アサカリジェント、その外に桜世界王、その隣にサイクルボイス。第4コーナーをカーブして最初のホームストレッチにかかります。さあこの辺りで各馬正面スタンド前を通過します。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。では前の方からカリスタフレイム先手を取りました。すぐ後ろに成田大成、ライスシャワー、そのうちに続いています。その隣にメジロヒット、好位置をキープしています。ミホノブルボ、すぐ後ろにリッジラガー、アインマリン、そのうちに続いています。並んで1番アイルトンシンボリ、ベリアヘッド、すぐ後ろ、内からは石庭竜王。この辺りで各馬第1コーナーから第2コーナーへ向かいます。1番人気のミホノブルボ現在先端に取り付いています。もう一度先頭からカリスタフレイム先手を取りました。ピンクの帽子成田大成、その後ろ、ライスシャワー、そのうちに続いています。並んで5番ユーキラブウェイ、好位置をキープしています。ミホノブルボン、その隣にメジロヒット、その横にリッジラガー、内からはアインマリン、その隣にアイルトンシンボリ、すぐ後ろにベリアヘッド、石庭竜王、そのうちに続いています。その隣にアサカリジェント、その横に桜世界王。京都競馬場3コーナー、坂を上りそして下っていきます。
この辺りで先頭が変わりました。ユーキラブエイ、2番手はニホノブルボン、絶好の手応えです。ニホノブルボン、これはいい位置につけています。後続集団も追い上げにかかります。さあ先頭はミホノブルボン、4コーナーカーブから直線コースに向きました。先頭変わってミホノブルボン突き放しにかかります。2番手はライスシャワー、あと 200m、 ミホノブルボン先頭だ。ミホノブルボン力強い伸び足、後続はまだ後方です。2番手はライスシャワー、ミホノブルボン独走、ミホノブルボンぶっちぎりです。ミホノブルボン1着、2着はライスシャワー、ミホノブルボン3冠達成。見事クラシックロードを先頭で駆け抜けました。間違いなく競馬史に残る偉業です。